はい、ではライブアライブですね、続きやっていこうと思います。前回でね、自分たちがあの暮らしていた集落追い出されちゃいました。ちょっとやっぱりなんかこの女の子ね、まあ訳ありな子みたいなんですけれども、まあよそ者はあの中に入れたらいかんみたいな感じでね、追い出されちゃったと、主人公もゴリモロとも。ということで、このね、ちょっと広大な荒野をちょっとうろつく感じになるのかなって思うんですけれども、よし、これどうすればいいの、これ匂い嗅いで、目的地が表示されないんだが、あ、骨肉、食料には困らなさそうだね。なんか敵多くなってるやばいやばいやばい、あ、なんか強くない？うんが、うんがが、うんがが、あ、行き先こいつ強そうだな。ポカポカ、てーてー、あ、てーてーが効く。64、わー、ちょい残り、痛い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 、ちょ、女の子の回復がめっちゃ重要になってきそうだな。おお、37、わー、ゾウ強いんだけど、めった殴りって、あ、ちょ、やばい、え、やばいやばいやばい、ちょっと待って、これ逃げよう逃げよう逃げよう、やばいやばいやばい、はい、ちょっとね、一度切りまして、あのね、レベル上げをしてきました。ポゴとね、ゴリラのなんだっけ、ゴリか、あのレベル10で、女の子がね、レベル9かな。そう、いろいろね、技を覚えたのでね、ちょっとやっていこうと思います。あ、キコキコとかね、威力が大っていう。まあ、その分発動までに時間がかかるんですけど、あとこれ、ウォーウォーってやつね。びっくり怖がらせるっていう。じゃあちょっとこれにすっか。でもね、ゴリはあんまり技覚えてないんだなぁ。ちょっとこっち側、あ、ギャー、うが、あー、ほとんどあれか、抵抗ある感じ。まあ、どこどこでいっか。めった殴り。さあ、女の子。女の子ね、これね、ルールーっていうね、なんかね、歌歌うのがね、めっちゃ強いっぽい。まあ、時間かかるけど。おぉ？よし、いけ！発動！おぉおぉ。これ、やばくない？これ状態異常にもするっていう。どこどこ、ええねえ、女の子も技発動、お、いいね、強い。さあ、じゃあ、あとはこのこいつらをやっていく。これね、ガボラッチョっていうのは回復もしてくれる。あんまり効かないけどね。でもなんか状態異常とかもしてくれるし、結構便利かも。踏みつぶし、出て、さあ、ゴリ、よし。前回か前々回だっけ、なんか久しぶりなんだけど、またこのゲームちょっと間空いたんだけど、強かったもんね、敵がね。まあ、ちょっとでも戦闘が楽になればいいなって感じなんですけれども。あ、ポカポカが効くな。あ、ポカポカ、うん、やっぱりなんかマンモスは体力が高いでんな。ポコポコ、これで倒れるかな。オッケー、ありがとうございました。あ、レベル上がった。お、運号を覚えた。これレベルいくつまで技覚えるんだろう。
さて、じゃあこのホラー穴の先が目的地みたいなので進みましょうかね。もう追放されちゃったんだよね、自分たちの集落から。うん、女の子。うん、端っこの人寝てるんですが、うん、あ、また探しに行くのだな。この車みたいなのって何が原動力で動いとるんやろ。置いていかないでって、あ、おー、ちょうど出ていたところか。ラッキー。焚き火やな。相変わらずゴリの扱いがひどい。お腹すいたな。あ、余計なことしたな。どこに向かってる？女の子か？え、あ、火のとこに、こんなことある？えじゃない。あ、こう怒っていいな。謝ってる。優しい子やな。この女の子の名前ベルちゃんっていうみたいですね。ベルちゃん。何笑ってんねん。お腹空いたのはゴリ食べればいいんじゃないかな、いざとなったら。え、なになに、こう、なになになに、イチャイチャタイム始まる。あらー、もうラブラブやん。相思相愛やね。チュー。あ、夢落ちなんだろうな。え、ちょっと待って。え、なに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 、え、あ、あ、なんちゅうこった。おい、起きろ、ゴリ起きろ。え、一人で行くの？え、できるかな。アイテムないよね。痛い。あ、お前、こうやって強かったんだよ。ゲ、1、2、3、4、5、5対1は分が悪い。あれ、なんすか、うん、ちょ、もう一回やるのは聞いてないぞ。そう、ザキ。ザキと聞くと、ベスペリア思い出しますけども、テイルズ。え、どうしよう。ガボラッチョ、グイグイ、ウォーウォー。聞こ聞こ。こいつ何が聞くの？何もわかんないね。聞こ聞こ、聞こ聞こしよう。焼け、お、いいね、120。あ、そうそう、反撃してくるんだよね。おー、全然効かない。あー、これはちょっと痛いね。まあ、地球ダメージもあるから、もうあとはガボラッチョで体力吸い取りつつ、
お、いいね、いいね。おいって、よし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 、じわじわ聞いてけ。あ、聞こう聞こう。ほら、おお、楽勝。レベル上げの賜物やね。あざしたーん。経験値しょっぱ。逃げてった。でもベルちゃんが、あー、さすがに岩の壁は難しいんじゃないかな。どうしようね。あ、そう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 、ゴリゴリね、ちゃんと回収しないと。ゴリの力だったらいけそうだね、あの壁破ることは。頼む、ゴリ、この壁や、ドンキーパンチしてくれ。開かへんねん。頼むで。お前だよって。やれ。え？いや、違うだろう。あれ開くんかい。うん、これも怒ってえな。ベルちゃん追っかけるぞ。あんまギスギスしたらいけない。怒ってはいいけど。よし、行くで。外に出れんのかな、これ。あ、出られるな。どうやらね、これね、原始編ね、隠しボスがいるらしいんですよね。まあでもなんかめっちゃ強くって、普通に戦ったら太刀打ちできないって書いてあったので、まあいいかなって感じで。私早く中世編をやりたいんだよ、中世編を。ベルちゃん！この落とし穴に落ちちゃったんだけど、ゴリどうする？あ、わあ、さすが相棒よ。まあでもベルちゃんがちょっと心配やね。穴の下どうなってんのこれ。ああ。今度一人だ。ベルちゃんはいません。え、え、なになに、え、落とし穴の下、こう、ここに繋がってたの。お花畑綺麗やね。夢落ちか。え、でも私はどこに向かってんだ。あ、ベルちゃん、置いてちゃえ。追っかけろってか。ベルちゃん、ツンツン。ひど。あ、夢ですよね。夢でよかったね。くらっ。せっかくの回復要因がいなくなってしまったよ。どこ？進むかい？ん？フラグはこっちに立っているな。下は？モンスター出てくるのかな？あーい！おるね。あ、肉。え？おー、骨肉。これ何？
お、出てくるモンスター変わんのかな。わあ、なんかいる。なにこれ、アルコサウラだって。ワニや、ワニ。あ、まあ、ワニは焼けと。聞こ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 、強っ。244。ゴリの新しい技見たいんだよな。これも敵か。円環と。あ、やばい。煙が。あ、これは消えちゃうやつかな。じゃあもう一回、クンクンすっか。なにこれ、モグラがいっぱい。おうおう。おうおうしよう。即発動できた、ラッキーすぎる。なになになに、なんかチョロプーだっけ、マリオにいるよね、チョロプー。噛みつき。回復がいないのが痛いな。これ、うんご。へぇ、獲物にガバッと噛みつき、うほ。あ、回復きた。ゴリも回復きたわ。おい、外すなよ。これが効く。ボコボコ。ほら。もういいね、いいね。じゃあ端っこ行くか。ちょ待って、こいつ素早さあるな、コモグラ。ポケモンもね、リグダは速いですからね、速度が。ほら、ちょ、回復技当ててほしいんだけど。うんご、どういう技か見たいねん。お、いいね。あ、でも回復量はビビたるもんだな。ええやん。まあ、先進むか。なんかアイテム落ちてる感じじゃないし。まあ、でもね、クンクンするとね、アイテムゲットできたりするんですけれどもね。え？おい、ゴリ。おお、なるほどね。え、おお、来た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 。何回かバンバンしなきゃあかんのか。おお、ここにつながるんか。えねえ、よし、ベルを助けに行くぞ。くんくん、この先。まあでも今回はこの辺に終わりにしてもいいかな。これ、落とし穴があるんよな。これ、ジャンプすんの？また落ちる？もしかして。おお、ナイス！ナイス。え？なに？ああ！お前、ゴリお前よ。ま、今回はここまでにしておこうかな。はい、じゃあ次回はね、この洞窟抜けた先からやっていきます。お疲れ様でした。